どうも皆さんお久しぶりです。こんばんは。モンハンのお姉さんです。モンスターハンターワールドにおける武器の扱い方第1回は太刀をご紹介したいと思います。まずは太刀の基本操作を学んでいきましょう。三角ボタンを押すと武器を出すことができます。武器を出した状態で三角ボタンを押すと踏み込み切り、丸ボタンを押すと突きです。三角と丸を同時押しで切り下がり、スティックを入力しながらこの動作を行うと二度切りになります。ではコンボを学んでいきましょう。三角ボタンを連続で入力すると踏み込み切り、縦切り、突き、切り上げと自動で攻撃がつながります。丸ボタンで突きを入力しなくても三角だけでコンボがつながっていくのは従来のモンハンシリーズとの変更点ですね。このコンボに終わりはありません。モンスターの動きを見ながら攻撃の終わりを見定めましょう。タッチは攻撃を当てることで電気ゲージがたまり威力が高まっていく武器です。画面の左上に表示されているのが電気ゲージです。攻撃を連続で当てるとこのゲージが溜まっていきます。攻撃を行わないとゲージは少しずつ減少していきます。また電気ゲージを消費して行うことのできる鬼人大回転斬りをモンスターに当てることで刀身の色が変化し、さらに攻撃力をアップさせることができます。刀身の色は無色から白、黄、赤と変化し、赤の刀身では最大 1.2 倍まで攻撃力が上昇します。それでは鬼人大回転斬りまでのコンボを見ていきましょう。 R2 ボタンを4回連続で入力することにより鬼人斬り1、鬼人斬り2、鬼人斬り3、鬼人大回転斬りに派生します。これらのコンボには電気ゲージが必要です。今鬼人大回転斬りを当てることができたので刀身の色が無色から白色に変わりましたね。では赤色まで変化させていきましょう。黄色、赤。これで太刀の性能が最大に引き出せました。ここからはモンハンワールドで新たに追加された攻撃アクションを見ていきましょう。まずは鬼人突きです。 R2 ボタンと三角ボタンを同時に押すことで鬼人突きが発動します。今刀身の色は無色です。それでは同時に押してみましょう。24のダメージが入りました。こちらは丸ボタンで行う突き動作と比べて隙は多くなりますが攻撃力が倍増していますね。また刀身の色が変わっている場合、今は赤色になっていますが鬼人突きの成功時には鬼人兜割りに派生します。こちらは刀身の色を1つ消費して強力な攻撃を繰り出します。刀身の色が黄色になりましたね。それではもう一度やってみましょう。外れてしまいましたが刀身の色は白色になりました。また鬼人兜割りがヒットすると一定時間電気ゲージが自動的に上昇します。続いては見切り斬りです。攻撃のコンボ中に R2 と丸ボタンを同時押しすることでモンスターの攻撃をいなしながら攻撃する見切り斬りを繰り出すことができます。見切り斬りのタイミングが合えばダメージは受けません。見切り斬りは貯めた電気ゲージを全て消費しますが成功するとゲージをマックスまで貯めることができます。また見切り斬りが成功した後に R2 ボタンを押すと鬼人大回転斬りにつなげることができます。それでは実際の映像を見てみましょう。
ではスロー再生で見てみましょう。まずは攻撃のコンボをモンスターに当てます。モンスターの攻撃を同時押しで見切り、自動的に発生する一撃目をモンスターに当て R2 で鬼人大回転斬りに派生させます。続いて連気ゲージの色に注目していきましょう。見切りの成功でゲージを消費、攻撃を当てることでフルチャージし、鬼人大回転斬りで刀身の色を変えることができました。いかがでしたか？少しでも新米ハンターさんの参考になれば幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をお願いいたします。よかったら他の動画も見ていってくださいね。